皆さんこんにちは、ハヤトのハムスター実況にようこそお越しくださいました。今日はウニコの妊娠9日目ということで、夫婦の共演でね、やっていきたいと思います。で、今日になってウニコの様子を見てみたら、お腹がですね、これバーンともう横にかなり大きくなってるのがわかると思うんですけど、ついに妊娠中期に入って目に見えて変わってきましたね。昨日と比べると本当に違いますからね。一体どのタイミングでお腹が大きくなってるのかっていう感じですよね。こう夜中なのか、この子たちが寝ている昼間なのか、まあ、いずれにせよですね、今日も体調の方、体重からまず見ていきましょう。さあ、ウニコやそうやって遊んでるのもいいけれども、来てください。まあまだね、回し車楽しいですからね。うわ、すごい、お腹のこの膨れ具合がもう本当にね、妊婦さんですね。ここ登るのも昔はひょこっと登ってたんですけど、だんだん体が重くなってきて、まあ登るのも一苦労って感じですね。いや、上から見てもなんか形違うもんね、もう。じゃあ、ウニコ、体重の方測っていこうか。昨日はね、確か 107g でしたんで、まあね、なんかそれより大きくなってるだろうなって気はするんですけどね。さあ、今日はどうかな。なんかどっしり重みを感じるんですけど、てかそれ測るとき毎日言ってるような気がするんですけどね。さあ、どうかな。じゃん、おお、 113g、 すごい。昨日から 6g も一気に増えましたね。今までもね、あの体重上下することあっても 6g 一気に増えるってなかったんで、まあ、いよいよ始まったなという感じでございますね。じゃあついでに、まあ、ついでにって言っちゃなんだけどね、お芋くんも測っていきましょう。ほら、お芋くん、ウニコだよ。うわ、すごいですね。もうこのガラス越しに見つめ合う夫婦って感じで、いやー、これロマンチックな絵面ですね。もう今日のサムネにするわ、これ。さあ、お芋くんはどうかな。お芋くんちょっと大きいんだよね。お、134.3g。まあ、いい感じで体重維持してますね。この子は子供を産むわけじゃないんで、そしてゴールも特にないんですけど、まあこのめちゃくちゃ暑い毎日ですから、体重減ってなきゃいいなって感じで安心しましたね。じゃあ今日のね、ご飯の方を見ていきましょう。まあ、今日も豪華ですね、本当にね。まずペレットちゃんね。これペレット。はい。それと、この野菜のね、盛り合わせ。お芋くんも別に妊娠してるわけじゃないし、こんなにね、食べなくてもいいのかもしんないけど、やっぱりね、夏場は体力をつけて乗り越えないといけませんからね。体重維持が大事です。さあ、ウニコの方はどうかな？ウニコもいっぱい食べてくれよ、これ。もう妊婦さんなんだからさ、とにかく食わないとね。ウニコは本当にこうね、食べてますね。コーンから行きました。お芋くんは、お、人参をね、美味しそうに、むしゃむしゃ食べておりますけどもね。本当にこう、いいですね。お芋くんはこう、ちゃんと食べて。で、ウニコはもうこれ、完全にもう母親モードに入っていて、あんまりその場で食べるってことはなくなって、絶対ね、こう、口の中に、しこたま詰め込んで自分の、なんていうかね、お家に持って帰る。そんな行動を、もう当然のようにやるようになりましたね。出してますね。やっぱりこの飼育本とかに書いてあることってのは、まあまあ本当なんですね。あれ、こういう風なハムスターに変化が訪れるよ、家にね、貯めるようになりますよってこと書いてありました。決して飼育本が全て正しいというわけではないんですけど、やっぱりね、そういう本を読んでちゃんと勉強しておくと、こういう時ね、あのビビらなくていいから、勉強は大事だなと改めてこの年になって思わされますね。しかし父ちゃんの方は、奥さんに子供がいても相変わらずゆっくり自分のペースで食べております。親父ってのはまあそんなもんなのかもしれないですね。決してうろたえずどしっとね。もうお腹の中にいる赤ちゃんの数は決まってると思うんですけど、このサイズのハムスターだと大体どれぐらいの数が生まれてくるでしょうかね。ゴールデンハムスターは多い時でだいたい12、3匹
赤ちゃんを産むと言われておりまして、まあもちろんねそれ以上産んだよって人もいるんですけど、現段階でのあのお腹の膨らみを見ちゃうと結構な数をね期待しちゃいますよね。賑やかなハムスターファミリーになるといいなぁといつもね夢見ております。でも一番いいのはとにかく5体満足でできるだけね元気に生まれて、そしてこの子がまあなるべくですね、子食いをしないで済むような環境を僕が整えてあげて無事に子供たちが育つことですから、それはもう何度も自分に言い聞かせておりますね。もちろんねこの色がいいなあの色がいいなとか本当はねあるんですけどね、それはちょっとね。さあ父ちゃんは毛づくろい頑張っていますか。この父ちゃんの今ね股にポンと置いてあるような感じになってるこのたまたま、このたまたまのおかげで赤ちゃんができるんですよ。夫婦揃って左奥で毛づくろいとはなかなかね可愛いですね。お芋くんもなんかこう見る時間帯や角度状況によってはすげえなんか年寄りハムスターっぽく見えますね。まだね生まれてこの子だって何ヶ月だろう、5ヶ月ぐらいの若いあんちゃんなんですよ。しかし今日はね暑かったですね。皆さんとこはもう40度ぐらい行きましたか。僕んところはまあ35、6度行ったんだと思うけど、日差しがねいかんせん強いんで本当にもうちょっとでも外に出たくない一日でした。ハムスターも暑いよね。ではですね、いつも見てくださっていいねとかコメント本当にありがとうございます。この子もあと1週間ぐらいで赤ちゃんが生まれるので、それまで毎日動画投稿していくんで、ぜひまた明日も見ていただければ嬉しいです。それではご視聴いただきまして本当にありがとうございました。暑いけど皆さん、体調気をつけて。